コミュ障ぼっちいじめの隠居参観をどうもくずみです。今日はタカト君と用事がある前にですね、一人で宮下パークに行こうということで宮下パークに向かっています。渋谷すごい人が多くてですね、結構怖いというか、まあ人の中を歩くのが大変だったっていう感じです。で、宮下パークに行く手前の小道がですね、すごいおしゃれというか、まあ、下町っていう感じなんですかね、があったんですけど、そこからまあ一歩出たらすごい綺麗な宮下パークがあってですね、まあ町の裏表みたいなところを垣間見た感じがして、ちょっといいななんて勝手に思っていました。で、今日ここの天井というか屋上ですねに行く前に店も回っていたんですけど、そこでは万引きがあったのか、なんかすごい店員さんがお客さんを追いかけてるっていう状態があって、結構なんか怖いなという印象でした。宮下パークの屋上にはスタバがあってですね、僕はそこでソイラテを頼むことにしました。すごい結構人が並んでいてですね、また席が全く空いてないので、その僕にとってはこの人と人との間に座るっていうのはまあ無理だったので、すごいなんかハードルというかを感じてしまいましたね。ただですね、想像してた、まあ、TikTok を撮ってる人なんかもいるのかななんて思っていたんですけど、あんまりいなかったですね。ちょっと来る時間が早すぎたのかななんて思ったんですけど、夜になったら多分たくさん TikTok を撮ってる人が見れるのかなといった感じです。結構朝も早めの時間だったので、子連れの方なんかが多くてですね、すごいなんか和やかな雰囲気が漂っていました。結局僕が見つけたのはですね、エレベーターの端っこというかですね、すごい隙間があって、そこを全然人がいなくて、そこで一人でまあ小さく収まってですね、ソイラテを飲むという形になっています。このあと30分後ぐらいはですね、タカト君が渋谷に着く予定なので、それまで下でショッピングなんかをして待っていようかなと思います。この陽キャの空間の中にいれば自分も適応して陽キャになれるかななんて思ったんですけど、それはちょっとまだ先の話だったようです。それではまた明るい未来でお会いしましょう。今日はご視聴ありがとうございました。